湯和くんです。話題の新能力ですね。ビームみたいなのが出てます。皆さん、こんにちは、こんばんは、コロコチャンネルです。プロゲーマー、湯和くんです。唯一のジュニアライセンスをね、はい、持ってる方でね、世界には一人だけなんじゃないですかね。いや、すごいですね。コロコロ1、パズドラに詳しい楓さんです。よろしくお願いします。楓です、はい、僕がコロコロコミックの脇記者です。よろしくお願いします。前回トラゴン使っていただいたんですけど、すごかったですよね。4月号になってたんですけど、こいつですね。闇のラードラゴン。闇のラードラゴン。モンスターメモリーの、商品の中で一番いいやつとして、はい、4月の28日、はい、でこちらは特別に世界最速でプレイを、はい、気になりますね。はい、はい、出てますね今、はい、はい、こんな感じでラードラーをリーダーに添えたチームで、はい、闘技場3に挑戦してもらえればと思っております、はい、じゃあ湯和くん、ラードラーの性能の感想をまずいいですか。まず電波パラメーターが 1.5 倍なので、耐久とかトラゴンと一緒で、まあ、しやすいんじゃないかなと、なるほど。でスキルもあのリーダースキルにあった陣の変換、独特陣の変換なので、普通に使いやすくて、で10コム強化もついてるんで、してますね、話題の新能力ですね。決めると効果が出るやつですね、画面上に、はい。でまあ覚醒スキルも結構、ね、バインドとスキルブースを注いでるので、いい感じのやっぱ、あのなので普通に強いリーダーなんじゃないかなと思います。なるほど、完璧な紹介ですね。さすがプロの、さすが。ちなみにチームはどんな感じでいけますか。チームは悪魔タイプが 1.5 倍になるので、とりあえずチームは全員悪魔タイプになってます。で、リーダーがシリアス、リーダーじゃなくて、サブの1体目がシリアス、はい、はい、でこれも6足陣なんで、まあ、リーダースキルにいい感じになると思います。で、グレモニーが、まあ、バインドクリックとかで使えるんじゃないかなと、はい、なるほど。で、まあ、イシス、はいはいはい、まあ、色とか、まあ、はい、そうですね、上合わせみたいな感じでなんじゃないかなと思います。で、まあ、バルディはキラーを5個持ってて、モリモリですね。まあ、いろんな敵にいい火力が出せるんじゃないかなと思います。なるほど、攻撃力が。で、まあ、フレンドも闇のラードラも、はい、いう感じです、ね。どうですか、自信のほどは、極限の闘技場。まあ、レイダードラゴンが何が出るかとか言うんですけど、吸収無効、吸収、ダメージ吸収の敵が出てくると、ちょっとあのビシェヌとかもヘラドラゴンとかが出てきちゃうと、ちょっと辛いかなって思います。なるほど、まあ、じゃあ調整をしてもらえればと思います、はいはい、ということで、調整していきます。はい、お願いします。調整25階層もあるんですよね。長いですね。はい、はい、コンボイカを吸収、とんでもないパズル力を持ってますからね。はいはい、はい、そして早速10コンボ、虎のマークが出てます。130万ですね、今やめる。いやー、すごい。なるほど。まあ、ターンのフラなんですけど、はい、ここは、ガードブレイクが、リーダーとか、シリアスルーズについてるので、6色陣の方を使って、はい、早速ミラージュのスキルが使います、で、5ポゲシその色のゴンポゲシをしながら5色を決めれば、これで覚醒スキルが発動するんですよね。なるほど。で、これで全部倒せる。ビームみたいなのが出てます。あれがガードブレイク、ガードブレイクっていう防御力を全部にする覚醒スキル、本来すごい防御力が高いモンスターだったんですけど、あのおかげで簡単に、なるほど、倒せるという。8、9、10、来ました。来た、1700万リーダーを出てますね。で、スキルもさっきチェーンされた部分も全部ここまで出てました。
ゆうくんはパズドラでこういうことをもっと上手くなれたらいいのになとかあるんですか？今だったらもうこれだけ上手くないんじゃないかなって思っちゃうんですけど、いいですよね。そうですよね、ちょっと僕らとはレベルが違いますからね。他もミスってないように、うん、まあ、ちょっとさっきも言い残ししちゃって、まあ、こういった感じで作るのが次へ上がらないと僕ら言ったと思うんですけど、まあ、さっき、超絶みたいな、これも今回だとガードブレイクで出てるんで、ガードブレイクはかなり活躍してます ね、うん、結構飛び出さんになると工業の人が増えてくるんで、うん、でもこれはそういうことすごい。漫画もアニメもね、楽しみです。ラミラードラのリーダースキル発動させるため6色消しなんで、結構ドロップの運とかも必要になってくるんで、ってない時そうなんですよね、うん、でサブにも6色5色ですね、うん、ルームモンスターを入れてないといけないんで、ね、おーっと、うん、強いですね。うん。で、ここで U6 です。と、スキルチェンジ、あ、私はそれだけのとりあえず次で戻ってきて、うん、で、根性で行くんですけど、うん、で、耐えて、プロメですか、うん、バルディをできれば食べ回したいので、ちょっと根性を抜かして戻らせてっていうのをちょっと、なるほどなるほどなるほど、バルディは半減と減らす、なるほど、ドラゴンタイプ、ドラゴンもしくはそうですよね、だからドラゴンが多いこのチームは、ね、この後ですよね、そうですね、そうですね、スキルためってやつだよね、都市がすごいですね、あの回復と火と光の、ね、この辺がプロの技って感じがしますよね。そうですよね、そうそう、多分とりあえずちょっと調整、根性の30パーで調整していきたい、はい、5、6、7これでどんどんまあ、バラディの気が刺さるんです、あ、多分5色ぐらい、もうちょっとですかね、5色です、5色取っちゃうんですか、うん、難しいですね、調整、うん、ちょっと回復ないんで1回は戻り越す、危なかったですね、回復をしてなかったなっていう、確かに、で、でもレミダードラちょっとまたお邪魔ロックあるんですけど、まあ4色5色ぐらいは多分ある、うん、なるほど、華麗ですね、ちゃんとお邪魔の処理をしてと、でもで15コンボです、10コンボ、あ、これちょっと先生、あ、なるほど、思わぬ、おお、ヒクさんとできた、なるほどなるほどなるほど、そのパターンが、ありがとうございました、ありがとうございました、すごいパズルでした、どうですか、終わってみて、ヤミラードラのですね、ヤミラードラ普通に後半とか使えると思うので全然強いんで、うん、なるほど、まあ、モンスターメモリー、4月28日でしたっけ、そうです、ありがとうございますありがとうございますで、まあ、ガンプフェスティバルの方でもあの参加者の方で配られると思うんで、そうです、大会に出てもらったらモンスターメモリーの第1弾をプレゼントをということで、そうですね、はい、まあ、あの数の限りはあると思うんですけど、はい、ぜひよろしくお願いいたします、はい、ということで、ヤミラードラゆわくんによる試し切り動画ということで、はい、ありがとうございました、ありがとうございました、みんなチャンネル登録よろしくね、おすすめ動画はこちらになります。